る。だいぶ日記が集まったってばよ。よし、ここらで一度あの兄ちゃんに報告しに行ってみよう。絶対驚くってばよ。兄ちゃんがいねえ。ちょっと待ってたら帰ってくるかな。ただ待ってるだけってのも暇だし、ちょっとだけ日記見ちゃおっかな。そうか、兄ちゃんってば姉ちゃんを見つけるために旅を。ポケット突っ立ってる。通行の邪魔になるぞ。ばあちゃん。どうした、何か考え事か。あ、いや、なんでもねえってばよ。別に俺、他人の日記なんて読んでねえからな。じゃあな、俺ってば忙しいから行くってばよ。何をやってたかバレバレだな。これは。へえ、危ねえ危ねえ。俺が他人の日記を読んでたって知ったら、ばあちゃん絶対怒るだろうからな。にしても、兄ちゃんどこに行ったんだろう。仕方ね、今は他の日記を集めることに集中するか。全部集まったってばよ。いや、俺ってばすげえぜ。で、あんまり喜んでもいられねえな。早速兄ちゃんに届けねえと。その前に一度日記に目を通しておこうかな。やっぱり姉ちゃんはまだ見つかってねえんだな。
この日記、兄ちゃんとこに持ってってやらなきゃな。気が重いけど。集めてきたってばよ。本当か？お前、見かけによらずやるな。見かけによらずってのは余計だけど、その日記さ、悪いと思ったけど中身を見せてもらったってばよ。そうか。姉ちゃんのこと諦めちゃダメだってばよ。なんなら俺も手伝うからさ、姉ちゃんを見つけようぜ。そうだな。けどな、もういいんだ。兄ちゃん、諦めたらダメだってばよ。いや、そうじゃなくて。あら、どうしたのその子。え？姉さん、この子だよ。俺の日記を集めてくれたのは。ああ、話は聞きました。ありがとう、弟のために。姉さんって、どういうこと？まったく、問題を抱えてるなら私に言えってんだ。何がどうなってんだよ。お礼だ。あれ、それってば日記。なんでばあちゃんがそれ持ってんだ。この前ここでお前が落としていったんだよ。あの時のお前はずいぶん慌ててたからね。兄ちゃんと同じように俺も日記を落としちまってたのか。だがそれが逆によかった。その一枚で大体の事情は分かったからな。事情を知った五代目様は、近くの村で保護されてた姉さんを探し出してくれたんだ。発見した村が火の国近郊だったのが運が良かった。他の国だと調査しにくいからな。そうだったのか。そりゃあよかったってばよ。さて、二人とも、そろそろ時間だ。案内役も待ちくたびれている。帰る前に、お前にはこれを渡しておくよ。いろいろ、ありがとうな。これってば、兄ちゃんの日記だろ。俺がもらっていいの？あ、俺にはもう必要ないからな。お前が預かっていてくれ。あとこれはお礼だ。俺がこれまでの旅で使ってたものだけどな。サンキュー。ありがたく受け取るってばよ。それじゃあな。この里のこと、そしてお前のことは絶対に忘れないよ。ありがとうございました。あ、またな、兄ちゃん、姉ちゃん。ナルト、今回の件は特別に行ったことだ。いつもこううまくいくとは思うな。でもサンキューな、ばあちゃん。この借りはお前の働きで返してもらうさ。へそれくらいお安い御用だってばよ。